はい、皆さんこんにちは、カタリルームのカタリです。グランディア続きやっていきたいと思います。今ジール砂漠の南ってとこへ来ました。こっちを探索ねしていきたいと思います。お金が落ちてました。こっちへはいけないんだな。まあ地道に探索しながらって感じかな。戦闘しちゃおうか。結構いっぱい出てきたな。じゃあちょっと強力なので行っちゃおうかな。一気に倒してセーブポイントすぐそばなんでね、そこで回復しちゃおうかなと思います。確か一撃で、あ、倒せなかった。一撃で倒しきれなかったぞ。9位でいけるかな。この辺で今どうなったのあれ今攻撃した。これでとどめでしょ。ああ、これがヒューイなんね。じゃあまあ攻撃しかできないんで、ないじゃん。どっから入るんだったんだ。あれ入るとこあったかな。どっから行くんだったんでしょう。から登っていくのか、分かりづらー。あ、ほぼ一本道になってるみたいな感じなんですね。じゃあ攻撃しよう。あ、逃げてる逃げてる逃げてる。こいつ逃げるぞ。ほっといてもよかったかな。まあいいや、先制したし。ちょっと通常攻撃でどのぐらいいけるのかやってみますかね。神砕き来たぞ。大丈夫か。フィーナが倒れちゃった。よし、これ多分落ちたら 戻らないといけないと思うので、落ちないように気をつけながらお金を拾いつつ。あ、出てきた。これぐるぐるって回るのがね。おし、まだあれ攻撃になんないんだけどなんないんですけど。あ、やばい。から上がるって感じですかね。パンが落ちてる。
はちょっと目が回っちゃうというか、どこを歩いてるのか分からなくなってきたぞ。今度こっから上がるってこと？あ、剣が落ちてた。ギールソード、装備ジャスティンだろうな。一番強いですね。木刀猫、まあギルソード、レアアイテムを狙うってなんだろう。装備変えました。あいつらをほっといて、下にも降りれないんだ。あれ、じゃあこの先どうやって進むんだ。今行き止まりでしたよね。ここも行き止まり。高さの方が分かりにくいな。こっから登んだ。あ、なんとか城へ。スペシャルステージ？このダンジョンは戦闘を楽しむためのステージです。物語の進行には関係ありません。とりあえずセーブしておこう。回復セーブ。ここかな。無限城だって。ちょっと怖そうなとこですね。ちょっとここは後にしようか。よし、お前は戦闘だ。わ、いっぱい出てきたな。サクッとじゃあやっちゃいますか。魔法使って。バンフレームあんま通じないだろうな。高いとこに炎の魔法ってあんまり多分効かないような気がするんですよね。じゃあこの辺で。どのぐらい効くかな。半分以上削れるといいんですけど。全然でした。少し倒しましたね。じゃあ、じゃあこの辺で。なんか追加ダメージが途中で入りますね。なんだろうなあれ。よし、ミルダ頑張れ。3回攻撃できなかったっけ。逃げるのか。いや、そうでなかった。3匹だけどサクッと行きたいとこだな。ミルダは攻撃を。前回も言ってますけど、なるべく魔法を使ってね、早く魔法をたくさん覚えたい。かつマックスにしたいですね。頑張ってね。あんまり効かないな。
これもとどめになんないだろうな。なんないよね。あとは素手でいきますか。だろうと思って来てるんだけど、あ、なんかいろいろ遺跡みたいのが見えてきたぞ。どっち行ったらいいんだろうか。どっち行けばいいんだろう。こっちちょっと行ってみよう。あ、ジール砂漠出た。ジールパトンって何ですかね。町？あ、町だ。さあ着いた。ここが大陸一の町、ジールパトンだよ。今日はここに泊まってくんだ。レーヌはまだ遠いの？あー、レーヌに行くためにはこの南のサバナ原野を越えなくちゃいけないんだ。結構大変だよ。じゃあ今日は泊まった方が良さそうね。どっか宿を探さないと。私が前に使ったところでいいだろう。ほら、この通りの突き当たり右端のでかい建物、あのホテルだよ。それよりも早く街を見ようぜ。ここじゃ珍しい武器なんかも手に入るって話だしな。あ、武器が手に入るって、なんかお馬さんみたいな人だ。なんだってんだこのラフェーヌ野郎は。いちいち気に障ってんだ。うちの壺を割っちまいやがったら、え、割っちまいやがったから謝るように言ったらよ。財布出してこう言いやがった。その壺は買い取りましょう。それで問題ないでしょう。だとよ、何様のつもりなんだ。君たちホテルに行きたいのならこの通りの突き当たりの右手さ。俺は料理とかって結構得意でさ、今度住み込みのコック見習いとして働くことになったんだ。なのに俺が働き出す前にその店で食中毒が起こってあっという間に潰れちまったんだよ。働く前にクビだよって。露天商ですよね。どうだんちゃん、この飛躍、希望さえあれば髪の悩みは立ちどころに解決するよ。髪の悩みって言われてもな、別に俺はハゲてないしさ。だってまだまだ若いんだぜ。何を言っちゅう、若いからって育毛を怠ると年を取った時に大後悔ぞよ。後悔したんですかねこの人はね。ラフェーヌ族ってなんだろうな。まあいっか、ねんねん聞いてる。私さ、この占い師オルバのとこに今日行ってきたのよ。あの人の占い打たれって話だけど、ほんとバッチリ当たっちゃったの。ついに私に勘違いできた。ここですかね。商店、いらっしゃいま。お前ら金持ってんのかよ。ここはな、美術品が置いてあるんだ。金のないやつには用はないんだかな。結構芸が細かいですね。壊す前に出ましょう。雑貨屋、魔法は多分使えないから9000しか持ってないか。即死効果大2万、防具は2万、みんな高いな。攻撃時に技を封じる効果がある。 IP が減りにくくなる。丈夫。羽付き羽。マナイクゼロだもんね。っていうかもう誰にも割り当てられないんだよな。混乱させるけどいつか壊れる、いつか壊れる。魔法のランプ、全レベルの MP に回復。不思議な模様がついてる。あ、ステーサス以上にならなくなるって。あ、でも3万もするよ。ここ行った、右側って言った。あそこで話してんのがそうかな、宿屋かな。占い師
オルバのテントへようこそ。カエルみたいな人ですね。ここはそれぞれの進むべき道を指し示す場所だ。いや、何も言わんでもいい。もしお前が資格を持つものならば、おのずと答えは見えてくる。むむむ、なかなか強い星だ。お前には選択する権利がある。わしの話を聞きたいか。まあ聞いてみますか。どうでもいいけどね。では話してやろうかな。お前の後ろには美しき女の顔が見えた。そして何やら怪しげな代物だ。それはお前を待っているようだ。そこは暗く、また生命が感じられ、全てを覆い尽くすかのような禍々しさだぞ。行くも自由、行かぬも自由よ。もし行くつもりがあるのならば、さらなる話を聞かせてやろう。わしの記憶が確かならば、あれは無限の古城であろう。ジール砂漠のいずこかにあると言われておる呪われた城だ。とこしえの闇に閉ざされ、大地に戻ることのできぬ幽霊どもが永遠に守っていると聞く。幽霊の救われたいと願う心が旅人に、城の幻を見せるという。まあ本当かどうかわからんかな。ジール砂漠のいずこかに女の幽霊がいるという話がある。もしかするとそれかもしれんな。んお、なんだ。じゃあ宿屋行ってみますか。なんか人がいますね。うん、いい加減にいてほしいな。毎日毎日喧嘩ばっかりでよく飽きないもんだな。喧嘩をしてるんですかね。だいたい一番古いのは僕たちだし、多分モゲ族が一番お金を持っているよ。そんなくだらないことで喧嘩することなんて全く馬鹿げてると思わないかい。け、なんだってんだ。お高く泊まりやがって。ラフェーヌのやつらはこれだからよ。ラフェーヌって人たちが嫌われてるっぽいですね。このジールパドンには鬼たちが先に住み着いたんだぞ。後から来たくせにでかい面しやがって。あ、嫌ですね、あなた方。アルカダ族には品位というものが感じられません。私たちがあなた方の商品を買わなくなったらどうするんです。たちまち飢えてしまいますよ。お、喧嘩か。いいぞいいぞ、やっちまえ。やれやれ、またかいっていうのはしょっちゅうあるのかな。ここの連中を顔を合わせるたんびに喧嘩を追っ始めるんだ。モゲ族の連中は別だけどさ。まあとにかく今日はホテルにでも泊まって疲れを癒すとしようかね。なんだろう、フィーナ。この町に流れる水を管理しているのはモゲ族の長老さ。彼らはこの町の最初から住んでいた種族なんだ。大きな揉め事を起こさずに別々の種族が住めるのもモゲ族が間を取り持ってくれてるからさ。なるほど。あ、裏の方にも結構いますね。商品を仕入れてきたんだけどさ、肝心の店主がいないんだよ。どうすればいいんだろうね。おかしいな。何でも、なんでいないんだろう。商売がうまくいかないってことだから、とっときの仕入れてきたのにな。その砂漠のバラはいい品物には見えるんだがね。ああ、二人いるのね。ああ、全くもったいないな。まだまだ使えるじゃないか。あの壺だって、あの水差しだってさ。すべての命を大切にだよ。人だって物だって生きてるんだ。モゲ族ってのは割とまともな感じですね。その値段で買わせてもらうよ。次もいい商品を頼んだからな。モゲ族がいろいろ仕入れてるのかな。じゃあちょっと入ってみますか。おう、お客様、こちらからお2階へどうぞ。見晴らしも最高でございますよ。
また当ホテルのおすすめはお風呂の後のマッサージでございます。その他ご要望がございましたら何なりとお申し付けくださいませ。とりあえずちょっと預かり所で整理しますかね。移動距離が伸びるのかアンクレット。この辺はもう捨ててもいいかな。預けちゃいますか。攻撃で SP を多く回復。エナジーリンクいいな。攻撃で SP をもっと回復。炎症、あ、炎症が早くなるのをやってるからフィーナ早いんですね。コンボ回数1回になるでしょう。馬財力レベル2、これちょっとしておこうか。セーブができるわけじゃないのか。こんな砂漠の真ん中でお風呂に入れるのも全部豊富な水を提供してくる。あ、そうか、砂漠の中で水ってすごいですね。モゲ族っていうのは技術もあるのかな。マッサージサービス、ご両名のお客様は係員まで。私の肉球マッサージはアルカダ地区一番。一もみすればお客様を快楽の国へとおざないます。できないのか。できないですね。じゃあこの人に。今日はお取り回りですか。とりあえずセーブしますかね。ここで話が進んじゃいそうだからとりあえずセーブしてこの辺で切っとこうかな。あとでなんとか城とかなんかストーリーに関係ないとこがね、いくつか行けるとこがあるみたいなんですよね。多分レベルを上げるための場所なのかなと思うんですけど、そのとこも行ってみたいですね。それで今回はこの辺で終わりにしようかな。意外と広いですね。というかかなり広いぞ。目が回っちゃいそうだけど。わあ、なんか上にもいる。なんだここは。あ、ここはモゲ族が住んでるとこなんだ。あ、出た。はい。じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。次回ね、どういうふうに進むのかな。止まっていけばおそらくまた進むと思うので、その辺やっていきたいと思います。それでは最後まで見ていただきましてありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録お願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。